皆様こんにちは。このチャンネルはバンドメイドの一応名手がいろいろ個人的な意見や感想をつぶやいていくチャンネルです。今回は2026年8月1日に九州最大の夏フェスナンバーショットフェスに参戦してまいりましたので、その模様をレポートさせていただきます。バンドメイドワールドツアー2026の休止も前回のゼップ福岡で一旦お休止は小休止に入って、今回のナンバーショットフェスから始まる7本の夏フェス出演の開始となります。福岡での休止の次が福岡でのフェスというのは初めてですね。今回の会場は PayPay ドームではなくて野外、しかも桃地海浜公園事業浜ビーチののぼせもんステージという完全野外のビーチステージです。なので夏フェス用に買ったバンベバスタオルを持参するのはもちろん、冷感グッズとマリンシューズを買ってフェスということで前乗りすべく前日の7月31日の昼過ぎに自宅を出発します。で、お気に入りのいつものピーチで関西空港から福岡空港へ向かいます。福岡空港は街中に降りていくような感じで、大阪の伊丹空港と同じくなんか緊張感があるんですよね。それで無事福岡空港に着いて、前回のゼップ福岡の時と同じ大堀公園近くのホテルにチェックインして、この日は天神でお名手様仲間のポージさんと呼子のイカとか福岡ならではのご馳走をいただいたりして前夜祭を楽しみました。それでいよいよ8月1日フェス当日を迎えます。ホテルを9時半くらいにチェックアウトして、地下鉄で東神町まで1駅だけ乗って徒歩で PayPay ドーム方面へ向かいます。地下鉄も駅を出てからの道中もフェスへ行く人たちでいっぱいでした。この日は36度超えの生命の危機を感じるほどの晴天で、会場に向けて歩いているだけで熱中症になりそうな感じでした。できるだけ日陰を選んで歩いて、先々週に帰宅したゼップ福岡の横を通って、まずは PayPay ドームにたどり着きました。ここでばったりお名手様仲間のラルクさんと会って、一緒にのぼせもんステージへ向かいます。のぼせもんステージは PayPay ドームの裏のビーチですので、ドームをぐるっと回り込んでいく感じです。それでなんとか会場に着きましたので、まずはリストバンドをゲットすべくゲートを通ります。のぼせもんステージは完全に砂浜で、体感温度は40度を超えそうな灼熱です。とりあえず会場の様子を写真に撮ったりしながら確認して、物販ブースを目指しました。夏フェス特別バージョンの T シャツ2枚とラバ版を購入します。しかしあまりにも暑いですし、テント屋根のある休憩エリアもそんなに広くないですし、メイドさんたちのステージは16時半なので、まだまだ時間はたっぷりありますので、クロークに荷物を預けて一旦撤退することにしました。ポージさんと香港のマーシャルとも合流しましたので、4人でまずは昼食をとるべく PayPay ドーム横のボスイーゾ福岡の池田鮮魚というお店に入ったのですが、エアコンも完備ですし料理も美味しいので、結局そこで4時間くらい飲んだり食ったりしてしまいました。4人で何しに来てるんだろうねみたいになってましたが、バンベ談義に花が咲いて、これはこれで楽しかったです。それでさすがに一組前のステージには入っておこうということで、15時くらいにのぼせオンステージに戻ります。本当に海のすぐ横の砂浜に設置されているステージなので、暑いなんてもんじゃないですし、砂浜を歩くのも大変ですし、風が吹くと気持ちはいいですが、砂ぼこりも舞うということで、なかなか過酷な感じでした。いつものフェスだと 2,3 組前くらいのステージから前方を伺う感じで他のアーティストさんのステージを楽しむのですが、体感気温40度超えのビーチステージはさすがに一組が限界なのか、ステージに張り付いている人はいなくて入れ替わりになっているようでした。ですので上手8列目くらいには入れまして、そこで15時半から開始のストレイテナーさんのステージを楽しみます。最後にドラムの方がステージの前に出てこられたのですが、裸足だったらしく、あまりのステージの暑さに慌てて下にタオルを置いてその上に立たれてまして、会場からも笑い声が上がってました。それでいよいよ次はメイドさんたちのステージです。ストレイテナーさん目当ての方たちが離れられましたので、そのまま上手側の柵をゲットできました。私のさらに上手側隣は小さいお子さん2人を連れたご夫婦でしたので、フェスって感じをさらに味わえました。アーチャーのドラムやミンチョ、ミサさん、小畑さんのアンプが運び込まれて、お立ち台も設置されていきます。フェスのこの時間結構好きなんですよね。上手のお立ち台のバンドメイドのロゴが外れてたので直したりされてました。それでスタッフさんのサウンドチェックが始まって、結構すぐにあーちゃんがステージに出てきて歓声が上がります。私もあーちゃんとか叫んでたら、あーちゃんって結構ニコニコしながら手を振ってくれたりするんですよね。で、あーちゃん自身でのドラムのサウンドチェックに入ります。フェスでのあーちゃんのサウンドチェックはドラムソロみたいな感じなので、すでにめちゃくちゃ歓声上がってました。そこにミンチョもステージに出てきて歓声が上がります。下手の方を見たらミサさんもステージに出てきてましたし、すぐに小本さんとサイちゃんも出てきて会場から大歓声が上がります。ミンチョが水分補給してねとか言ってきて会場から笑いと歓声が起きます。小本さんも暑いっぽーとか言って手で顔を仰いでました。
それでミサさんがサウンドチェックに入りますが、風がすごくて小畑さんの前髪が風に吹かれておでこが丸出しになるので、後ろにいたサイちゃんのところに行っておでこが見えちゃうっぽーみたいな感じでサイちゃんとわちゃわちゃしてましたね。小畑さんのおでこについては可愛すぎて、この後もずっとつぶやき続けますので呆れないでくださいね。で、ミサさんのサウンドチェックが終わって小畑さんが小畑行きますっぽーって言ってサウンドチェックに入ります。サイちゃんとミンチョはあーちゃんのところに行っておしゃべりしてる感じでした。風に吹かれておでこ丸出しの小畑さんのサウンドチェックは可愛かったです。エフェクターを切り替えながらクリーンですっぽーとか、戻してなんとか踏みますっぽーとか、下がりますっぽーとか、ドロップ踏みますっぽーとか言いながら音を出してチェックしてたのが可愛かったです。それで小畑さんは満足した感じで、以上ですっぽーお願いしますっぽーとか言ってサウンドチェックを終えてました。なんかいちいち可愛いんですよね。で、最後のミンチョのサウンドチェックに入って結構すぐに終わって、ミンチョがお願いしますって可愛く言ってサウンドチェックは終わりました。ということでサイちゃんが前に出てきます。リハーサルスタートです。いきなりサイちゃんのボーカルからアンリッシュが始まりました。会場はイントロで本番さながらのチャントで盛り上がります。下手側が海なのでそちらの方が風が強いのか、小畑さんはおでこ全開ですし、ミサさんも全開でしたね。こんなの見れるのなかなかないです。上手のミンチの前髪は頑張ってました。サイちゃんはいつもおでこ見せてくれてますからいつも通りです。サビに入って当然会場はだんだんディリだんだん叫んで、感想に入ってまたちゃんとの声もビーチに響き渡ります。2メロに入ってすぐくらいに演奏が終わって、もう満足したのかサイちゃんはステージをはけて、ミンチョとミサさんもステージアウトしてリハは終わります。1曲だけって珍しいですね。小畑さんが前に出てきておでこを見せてくれながらお願いしますっぽーって言って手を振りながらステージをはけて、最後あーちゃんも前に出てきてお願いしますって叫んで、会場から笑いと拍手と歓声が起こって一旦ステージは落ち着きます。最前なので気づかなかったのですが、この時くらいに後ろを見るとめちゃくちゃ人が集まってました。またスタッフさんのサウンドチェックになって、スタッフさんが引き上げて少ししたら会場から開始のアナウンスが入って SE のシェアリングが流れてきました。会場から大歓声が上がって手拍子になります。メイドさんたちがステージに出てきて、さらに歓声の声が大きくなり、メンバーの名前を叫ぶ声が飛び交います。メイドさんたちが配置について SE が止んで、楽器がジャーンと鳴らされて本番突入です。大歓声が上がる中、始まった1曲目はいきなりレディートゥロックで来ました。目の前のミンチのリフが炸裂して、あーちゃんの激しいドラムに一気に会場の興奮はマックスに上り詰めます。そのあーちゃんのおでこも見えて可愛かったです。この野外フェス、しかも晴天のビーチサイドという強烈な太陽に照らされる場所で見るメイドさんたちはものすごく新鮮です。サビに入って両手を上げて踊ってシンガロングして楽しみます。この野外、しかもビーチでのレディートゥロックはいつもと違うなんか健全な感じというといつもが健全じゃないみたいですが、とにかくすごくポジティブな感じで盛り上がりました。感想に入ってまた思いっきりちゃんとで声出して2メロに入ります。下手の小畑さんとミサさんの方を見ると、その先に真夏の海が広がっているというシチュエーションです。いやいやなかなか体験できないシチュエーションです。それで確かサイちゃんが目の前の上手の歌次第で歌ってくれたので、風に髪をなびかせながら歌うサイちゃんも間近で堪能できました。おでこを出しながらやめられないしやるしかないなをシャウトする小畑さんも交わって、2サビでまた思いっきり踊ってシンガロングして楽しみます。2サビ終わりで小畑さんの短いソロから目の前で新衣装でのミンチョキックを正面で浴びてギターソロです。思いっきりちゃんとしながらこの強風をものともしないミンチョのギターソロを満喫します。ソロ終わりからの落ちメロに入ってサイちゃんのボーカルを堪能しつつ、ミサさんの激しいベースも味わいながら手拍子で盛り上がってラスサビ突入です。あーちゃんのバスドラどこどこを目と耳で味わって両手を上げて踊ってシンガロングして灼熱のビーチでのメイドさんたちを楽しみます。最後のメロのところはもう最前列なので思いっきりヘドバンしてたら汗が弾け飛ぶ感じになってました。曲終わりからの書き回しになって会場からは大歓声と拍手が沸き起こります。サイちゃんはありがとうナンバーショットとか叫んでたと思います。それでミンチョがピックスクラッチをしながら前に出てきて2曲目となるスーパーサンシャインのイントロに入ります。サイちゃんが真ん中の立ち台で思いっきり煽ってきますし、おでこ全開の小畑さんも可愛いので会場からのちゃんとの声も大きくなります。しかしこのピーカンのビーチサイドステージでスーパーサンシャインってあまりにもしっくりきすぎなんじゃないでしょうか。そんなことも思いながら A メロ B メロを踊りながら楽しんでサビ前にシャウトする小畑さんを見るとやっぱり可愛いおでこが気になってしまいます。それでサビに入ってリアルなスーパーサンシャインを体に浴びながら手を振り上げて楽しみます。サビ終わりの小畑さんのシャウトを浴びながら感想に入ってまた思いっきりちゃんとして会場も一気にギアが上がった感じになりました。2メロに入ってまた体を気持ちよく動かしながらサイちゃんのボーカルとバックの演奏を味わいます。みんな風で髪の毛が激しくなびいてましたが小畑さんは前髪だけがなびいてました。
それでその小鳩さんのシャウトから2サビに入って、また気持ちのいいサビを腕振り上げながら楽しめます。サビ終わりでミサさんのベースソロパートになって、会場から大歓声が上がって一拍明けのチャントになります。ここのあーちゃんの力強くドラムを叩く姿も大好きなので、楽しそうにドラムを叩くあーちゃんを見てしまいます。それで C メロを挟んで目の前のミンチョのギターソロになりますが、ミンチョって本当に楽しそうにギター弾くんですよね。会場はまたちゃんとしながらミンチョのギターソロを堪能する形になります。ソロ終わりで B メロに入って盛り上がっていったところで、いきなりの落ちメロに入ります。ここは太陽に向けて手を掲げるような感じでサイちゃんの歌に聞き入ります。でも途中からの怒涛のあーちゃんドラムフィルを拳を振り上げながら堪能して、小鳩さんのおでこ、いや長いシャウトを浴びてラスサビに突入します。大好きな途中の小鳩さんのスーパーサッシャインのシャウトも堪能して、真夏の太陽を浴びながらラスサビを思いっきり楽しみます。ラスサビ終わりでアウトロに入って髪を風になびかせながら思いっきり煽ってくるサイちゃんに促されながら思いっきりちゃんとしてかっこいい曲終わりを迎えます。曲終わりからのかけ回しも終わって、あまりの暑さからかサイちゃんがナンバーショット水飲んでるか倒れんなよの叫びを上げてきます。本当に汗が尋常じゃないくらい吹き出してきます。続けてサイちゃんのまだいけるにまだまだいける会場から大歓声が返ります。サイちゃんの行こうかで3曲目となるチューズミーに入ります。手拍子しながらサイちゃんのボーカルとミンチョ小鳩さんのギターの刻みに聞き入って、イントロに入ってみんながステージの前に出てきます。サイちゃんも両手を上げて煽ってくるので思いっきりのチャントになります。それで1メロに入ってサイちゃんのボーカルを聴きながら目の前のミンチョを見たら、なんかめちゃくちゃ気持ちよさそうに楽しそうにギター弾いてました。 B メロに入って最前作にいる利点を生かして思いっきり前のめりになって一拍掛けのチャントで声出します。あーちゃんの気持ちいいドラムフィルからサビになって手を振り上げながら盛り上がりますが、めちゃくちゃ風が強くなったのでいつもおでこを出してくれているサイちゃんまでさらに全開になってました。2メロでミンチョとミサさんがクロスして、ミンチョが下手、ミサさんは上手で目の前に来てくれます。フェスでチューズミーの場所クロス復活しました。目の前で見るおでこ全開のミサさんはなんか男前な感じでした。サビ終わりで真ん中のお立ち台でミンチョのギターソロになって、会場は大歓声とちゃんとの声で騒然となります。後ろでサイちゃんと小畑さんが向き合って楽しそうにしてるのもなんかいいんですよね。ソロ終わりで C メロに入ってサイちゃんの I choose you からラスサビに入りますが、確かこの辺りで小畑さんが下手のステージ前でギター弾いてましたので、小畑さんの横顔の可愛いおでこが拝めました。おでこ言い過ぎですかね。でも本当に可愛すぎましたし貴重なので仕方ないです。ラスサビ終わりでミンチョの2回目のギターソロになって、あの素晴らしいソロを思いっきりちゃんとしながら目の前で味わいます。それで最後のセクションに入ってサイちゃんが歌いながらめちゃくちゃ足上げて踊るので、あのスカートの鳥の毛がなびいてました。サイちゃんの迷わずチューズミーでかき回しなしで曲終わりとなって会場は大歓声になります。続けての4曲目はドミネーションでした。やっぱりフェスでドミネーションは外せません。サイちゃんの行くぞーの叫びでイントロに入って会場からの強烈なチャントの声で一気に盛り上がります。1メロに入って海からの強烈な風に髪の毛をなびかせながらワイルドに歌うサイちゃんを拝めるのは貴重な感じでした。それでサイちゃんと一緒に宣告せよを叫んで、サビに入ってサイちゃんのセイのコールに会場からものすごい声でのハローハローが返ります。太陽の下でハローハロー叫ぶの気持ちいいです。感想でまたちゃんとで盛り上がって2メールに入ると、ミンチョはあーちゃんの後ろに回ってニコニコしながらギター弾いてますし、小畑さんも背中を向けてあのモフモフの可愛いリボンを見せてくれます。サイちゃんは上手の立ち台で歌ってくれてましたので目の前です。私の右隣の子供たちにサイちゃんがめちゃ笑顔を向けてくれてましたね。それでサビで思いっきりハローハロー叫んでギターソロ前のヘビーなブリッジに入ります。前に柵がありますので、あーちゃんの力強く叩くドラムに合わせる一拍明けのチャントは思いっきり身を乗り出す感じでできるので気持ちよく盛り上がれます。ミンチョの短いギターソロから C メロに入って複雑なあーちゃんのドラムのリズムとミサさんの心地いいベースを感じながら宣告せよを叫んでラスサビに入ります。もう暑さが気持ちよさにも変わってハローハロー叫んで最後のセクションに入って踊りながら気持ちよくなってると、もう首にかけたバスタオルが重くなるくらい汗が吹き出してきます。最後のサイちゃんの世界に響けに全力のハローハローを返してミンチのギターソロみたいな最後のリフを思いっきりちゃんとしながら堪能して、ライブならではのかっこいいあーちゃんのドラムの締めで回しに入って歓声が上がる中、サイちゃんのナンバーショットまだまだいけるかの雄たけびが上がります。サイちゃんのクラップできるかなで5曲目となるディリダリのイントロに入りました。あとサイちゃんはめちゃくちゃいろいろ叫んでましたが、クラップしながら全力でディリダリディリダリダリダ叫ばないといけないのでメモれませんでした。
それで1メロに入ってさえちゃんが歌い出しますが、さえちゃんは下手で歌っていて、小畑さんが上手に来てくれたので、また間近で可愛いおでこを拝めました。後ろでミンチョがめちゃくちゃ踊りながらギター弾いてましたね。強風の中でも超絶滑舌のいいさえちゃんの早口のような歌詞を味わって、サビの綺麗なファルセットも堪能します。2メロは小畑さんの可愛いボーカルも味わって、すぐにやってくる2サビにも手を振り上げながら楽しんで盛り上がります。当然パーフェクトバージョンですので、2サビ終わりでブレイクして、サイちゃんがいろいろ焚き火を上げてクラップとシンガロングを煽ってきます。一瞬だけメモを手に取って、お前らのクラップをとメモっていたのですが、今となってはその先は全く思い出せませんでした。で、あーちゃんのスネアロールが始まってミサさんのベースソロになります。クラップは続けてシンガロングが大歓声に変わります。次は前髪を風にもてあそばれている小畑さんのリズムギターソロです。ここもクラップしながらの大歓声です。一瞬ブレイクしてあーちゃんの激しすぎるドラムソロも当然大歓声を上げながらクラップして、最後は目の前で楽しそうにギターを弾くミンチョのギターソロです。もう歓声とクラップとさえちゃんの雄たけびでのぼせオンステージはカオスな状態になります。ギターソロ終わりで落ちメロに入ってさえちゃんが歌い出します。ミンチョも小畑さんもあーちゃんもミサさんまで煽ってきますのでクラップは止められません。でも途中からはシンガロングも再開しますので、もう限界に挑戦する感じでクラップを続けながら声も出します。それでついにラスサビに入って、左手と喉は解放されて、デリダリの気持ちいいサビを汗びっしょりになりながら楽しみます。ラスサビは1サビと2サビを連結させている感じですが、2サビのところはヘドバンしてしまいますので、もう本当に体力を使い切った感じで最後のかっこいい締めを味わって、放心状態のような感じで曲終わりとなって大歓声となります。疲れたけど気持ちよかったです。6曲目はエナジェティックが来ました。強烈な日差しの中、おでこ丸出して髪を風になびかせるミサさんのスラップベースでスタートです。それでイントロに入ってラララのシンガロングになりますが、直前のディリダリで喉が開いていたからか気持ちよく声が出せました。 MV の後半並みにメイドさんたちは笑顔で演奏して歌ってます。 A メロの時の小畑さんのかけろてかチャンスってコーラス大好きです。 B メロに入って手拍子になるところのメロディーとリズムとサイちゃんのボーカルも大好きなところです。それでサビはもう思いっきりジャンプして楽しみます。最前列は足元が砂じゃないのでジャンプしやすくて助かりました。サビもたっぷり小節をとっているので長く楽しめます。それで感想に入ってまたラララのシンガロングになります。イントロもそうですが、本当にここのミンチョのギターリフはかっこいいです。2メロに入って冒頭のあーちゃんのめちゃくちゃ激しいドラムを目と耳で味わいます。サイちゃんは下手に移動して風に髪をなびかせながら気持ちよさそうにでも力強く歌ってます。2サビも当然ジャンプして頭振りながら楽しみます。炎天下で味わうエナジティックは熱くて楽しいです。2サビ終わりでミサさんの激しいベースに乗せてのサイちゃんの C メロに入って真ん中のお立ち台でのミンチョのギターソロです。ミンチョのおでこは最後まで前髪に守られてました。下手お立ち台で前髪に守られてないおでこ丸出しのミサさんのベースソロになって、あーちゃんのめちゃくちゃ激しいドラムフィルから一旦ブレイクしてラスサビに入ります。ラスサビはもう頭を真っ白にして楽しむ感じで、吹き出す汗も気にせずジャンプして楽しすぎる時間を味わいます。アウトロになってもラララを歌うというか叫ぶ感じになって曲終わりの締めを迎えます。吹き回しの中サイちゃんのナンバーショット、次がラスト、水飲んでるか、倒れんじゃないぞ、大丈夫かの叫びが上がります。アドレナリン全開ですので大丈夫です。ナンバーショットラストとなる7曲目はプレゼントパーフェクトでした。アドレナリンで興奮した体に冒頭のサイちゃんのロングトーンが心地よく染み渡ってきます。サイちゃんの歌声が真夏のビーチの真っ青な空に響き渡ります。でもイントロに入るとエネルギー充填完了した感じの会場のちゃんとの声は爆発するような感じでひときわ大きかったように思います。1メロに入って気持ちよく踊りながらサイちゃんの歌と小畑さんのコーラス、バックの素晴らしい演奏を堪能します。それでサビに入ってものすごい青空の下でヘドバンしてたらめちゃくちゃ気持ちよくなってきました。ピーカンのビーチサイドで味わうプレゼントパーフェクトは格別でした。感想でまた全力のちゃんとで答えて2メロに入ります。2メロに入ってミンチョがめちゃくちゃ楽しそうに複雑なリフを弾く姿を目の前で太陽の光の下味わいます。それでかっこいい B メロから2サビに入ってまた思いっきりヘドバンしながら甲骨となっていきます。2サビ終わりであーちゃんのドラムフィルからミサさんの短いスラップを挟んでミンチョのギターソロです。本当に目の前でギターソロを弾くミンチョを堪能します。前髪は強固でした。ソロ終わりで落ちメロに入って手拍子しながらミサさんの凄まじいベースラインと小畑さんの綺麗なコーラスを味わってサイちゃんのシェーパーワールドのロングトーンが来ます。ここのバックのあーちゃんのスネアロールが好きすぎるのもあってここで感情はぐちゃぐちゃになります。それでそのぐちゃぐちゃになった感情のままラスサビに入ってもう気持ちいいを通り越す感覚になってヘドバンして甲骨となりながら最後の小畑さんのシャウトをおでこも味わいながら堪能してアウトロに入ります。
本当に最後なので、全力のチャントで拳振り上げて声出して、曲終わりとなって最後の書き回しに入ります。さえちゃんのサンキューナンバーショットまた一緒に遊ぼうなとかの雄たけびが上がって書き回しが終わって大歓声と拍手とメンバーの名前を叫ぶ声がのぼせもんステージに響き渡ります。最後は小畑さんのこの後もナンバーショット楽しんでくださいっぽバンドメイドでしたっぽに大歓声が上がって小畑さんの続けての水分補給忘れずにっぽに笑いと歓声が上がります。興奮と感動と熱さで騒然とする中、メイドさんたちは笑顔で手を振ってくれながらステージアウトしてナンバーショットフェスのぼせもんステージでのメイドさんたちの素晴らしいパフォーマンスは幕を閉じました。いやいや、ピーカーのビーチサイドで強烈な日差しと強風の中でのメイドさんたちのお給仕最高すぎました。もうシャツもバスタオルもパンツも汗でびしょびしょですし、マリンシューズの中は砂だらけですが、初めての砂浜でのステージは最高に熱くてワイルドで楽しすぎましたし、おでこ全開の小畑さんが最高に可愛かったです。ただこれ以上ここにいると熱中症になる可能性もありましたので、会場を後にすべく砂浜を歩いてたら、物販のバンドメイドコーナーにバンドメイドとは違う T シャツを着た人たちの行列ができていたのを見て感激してしまいました。もう大満足でクロークで荷物を受け取ってのぼせもんステージを後にしてそのまま博多まで移動して新幹線で大阪まで帰ることにしました。翌日は大阪の自宅から早朝移動でフェス会場となる大阪湾に浮かぶ人工島舞島へ向かう形になりますからね。恒例のさいちゃんのポストはナンバーショットありがとうございました、暑かった、見に来てくれた皆様のおかげで楽しかったしぶち上がった、夏フェス最高、水分塩分糖分大事でしたね。さらにナンバーショット2026で一番ビーチが似合わないバンドだったでしょう。でも暑くなったね、たぎったね、いいお写真で上がる、何度でも言う、ありがとうございましたのポストも上がってました。本当に暑かったですし、たぎりましたし、ビーチにメイドさんたちのギャップも最高でしたし、皆さんのおでこを拝めるという貴重な体験もさせていただきました。私の次回お給仕帰宅は当然またフェスになりますが、翌日の地元大阪での大阪ジャイガンティックミュージックフェスティバル、通常ジャイガです。これも引き続き灼熱の中でのフェスになりそうですので、水分、塩分、糖分を補給して備えたいと思います。最後に今回もリカップムービーが作成されましたので、それを共有して終わりたいと思います。はい、ということで今回は以上です。それではまた次回。